崩落しまくりじゃん。ねえ、釘出てて中途半端に揺れる。よいしょ。急になんか看板的なものが出てきた。あった。ちょっとこれ秩父っぽくないぞ。ああ来たか、ここか。来た。はい、今日は山歩き第2弾、秩父御岳山に登ろうと思います。今朝のちょうどもう7時になるところです。よし、じゃあ山ちゃん今日もよろしく。はい、よろしく。ういー、でしょう。この時間は気持ちいいね。あ、閉まってるね。コロナの影響。今日は、うん、今ここで、ね、で、このでこう周回コースだね。そう、登山道入り口の先にもトイレがあります。これだって結構ずっと歩いてきます。あ、そう、結構ずっと残るんだ。まずか。よし。覚えてる？覚えてる？ここで手洗った。あ、本当。降りてきた時もここで手洗った。本当？じゃあ洗おうか。よし。きつかったな結構。ここにはショートカットした道が元に戻ったってことだね。崩落しまくりじゃん。すごいわこれ。これは分かりづらいね。よし、よし、ちょっと行ってみるか。よいしょ。あ、これか、言ってた橋。うん、ちょっと俺先渡るから待ってて山ちゃん。よいしょ。木が邪魔だから余計やだこれ。おう、おお、揺れる揺れる。ねえ、釘出てて中途半端に揺れる。ホドさんの時と比べて明らかに体が軽い。うん、あの時から7キロ以上落ちてるから。今日は健康で言ったらホドさんの倍だから。うん、千ちょいだっけ、うん、ここ軽いに。はいはい。じゃあ舗装路も終わって、ここからいよいよ山歩きだね。ここから2時間ぐらい。ここから2時間ぐらい。よし、戻ろう。ここもあるね。土石流だ。土石流だ、そうだ。ベンチじゃねえや。あ、ここで休憩する？はい、そうね。オッケー。これやっぱ平らのことだって。結構おろしてる。道の駅から、約50分ぐらい歩いてきました。ちょっと一旦ここで休憩します。
登ってきたよね、そこそこね。いや、かなりだね。かなり上がった。結構稼いだ。どのくらいなんだろうな、今の標高。こちらのコースは大規模な土砂崩れが閉鎖です。でかいね。この太さ。うん。ここまで。ああ。すごいわ。朽ち果てちゃった祠が。こっち？あ、こっちだ。あ、なんか山道っぽくなってきたね。ロープが出てきた。あった。なんだろうね、この鉄塔。あ、本当だ。なんかすごいオブジェ感があるよ、これ。うわ、目また。お、いいじゃないの。あ、見える見える。この鉄塔の下のところ、ここベンチがあって、ね、休憩できるようになってますね。見晴らしもいいし、ここはちょうどいい休憩コーナーだ。なんだこれ。急になんか看板的なものが出てきたって感じがするんだけど、こっち側見るとどうなってるんだ。ねえ、聞いたんだけど、うん、電波を当てて反転さして向こうへ抜くみたいな、そういうのをやるらしい。いや、誰にも会ってない、うん、いいね。これは前回のホトさんより明らかにちょうどワンランク上の山って感じだね。まあだって時間はそんなにさ長くかかんないのに、うん、さっき比べてね、うん、長いわけじゃないのに、うん、標高は倍だし、うん、標高差で言ったら宝登山よりはるかに標高差あるからね。うん、何の音だ。更新してんじゃない。何の音だ。さっきの音何だったんだ。ここ行ってたんだ。鳥。これがもう最後の胸突き張ってある。おお、結構だね。順番ね。うん、そうだね。
ちょっとこれ秩父っぽくないぞ、うん、よいしょ。よいしょ。おお、鎖が見えてきたね。バクルなんてこの標高の 2.7 倍だよ今は考えないのにしよう行くよ。よいしょ。よいしょ。登ってきたね、うんうん、あ、椅子テーブルなんかあるね、うん、ここで食べた、うん、もう山頂、うん、もうすぐです。よし、ここら、あ、あそこ山頂だ。あと数字。よし、あー来たか、ここか、晴れてる、うん、日が当たってるよ。ずっと日陰だったけど来た。あー来ました。いい音だ。この音はどこまで聞こえるんだろうね。あ、ここに、あ、ここにあった。あ、とりあえず2度目ありがとう。嬉しい。うん、いや結局誰にも今んとこ勝ってない。素晴らしいこんな山登ったら絶対やみつきになるよ、人に合わない山なんてさ山頂部分はちょっと狭くて休憩するとこがないので、戻ってきたところのベンチのあるとこで休憩します。いただき山頂コーヒー、うまいっすかコーヒーいやー暑くもなくちょうどいいね。ここ日がさ、いい感じで落ちてきてて気持ちいいわ。よし、じゃあ降りてきますか。すごく怖いのですね。これ結構だねちょっと離れないと俺が山ちゃんに楽やっちゃうよ。コロコロ石が、もう初夏だもんねこの感じは。頂上から30分ぐらいで舗装路まで降りてきました。ここからはこんな感じの道延々ってことだよね、はい、こっちが今だから もともと山ちゃんが行こうと思ってたとこ。ああそうそうそう、うん、それがだから行けないからこっちから行くってこと、うん、じゃああとはひたすら戻るだけだね。近づきたくないよね。
や、岩に行っちゃうくない。絶対無理無理。一気に手を洗った場所に戻ってきました。ここでまた手を洗いましょう。はーい、戻ってきました。はいはいはい、戻ってきました。じゃあ道の駅まで行きますか、うん。ああ、お疲れさん。ありがとう。お疲れです。5時間50分、うん。かなり最後ゆっくり帰ってたからね。よし、じゃあ風呂入りに行こう。うん、ね。はい、じゃあ道の駅大滝温泉、お風呂に入りに行きます。ね、汗かいたもんね。